に、お集まりいただきありがとうございます。まもなく、始まりますが、ちょっとここで注意事項いくつかあります。基本写真撮影、動画撮影は、全部 OK です。好きなように、適当なところにアップしてください。いかがわしいとこじゃないければ全然構いません。フリー素材です。あと今日一応特典対象が7インチと CDR になります。7インチはもうすでにそちらに並んで、おりますけれども、7インチはユニオンさんのレジの方で、会計お願いします。で CDR はこのライブが終わった後に、売りますけれども、そこに横におじさんがいますので、その人にCDR をが販売するので、諸田さんっていうんですけど、お釣りないようにお願いいたします。で特典会ですけど、特典券1枚で、ジャケットにサインで、2枚で、チェキと、ジャケかチェキのどっちかにサインで、3枚で、チェキとジャケとチェキにサインっていう風になっておりますが、特典券は、7インチにしかつきません。それで CDR の方は特典券ないので、もうそのまま持ってきてください。なので例えばCDR と特典券1枚あれば、それはもう特典券2枚っていうふうにみなします。なるほど。そうです。そこから覗かないでください。それではじゃあ、小日向優衣さんお願いします。30分でライブやります。ディスクユニオンさんまでお越しいただきありがとうございます。さ、ここはあれですよ、地下アイドルの憧れの店ですよ、わかる？それじゃんね、これこのマーク、このマーク見てあって、わかった。このマークに憧れるやつ、そう、これ。やったー。今日は HMV 合ってる？違う HMV から離れ、ずっと HMV だったんだけど、今日はディスクユニオンさんで初めてのディスクユニオンさんは今日が初めてのレコ発になってるので嬉しいなってことです。リリースイベントを始めたいと思います。イエーイ、さあここで一つクイズがあります。私が今日リリースしたのは何でしょうか。どっちよしよし、パーティーです。正解。今日多分ジュース当たるよ。そう、これからリリースパーティーを始めます。パーティー、パーティー、パーティー。イカれたでしょうね、今日もご機嫌。
の氷に乗って踊る手持ちのバイト上見つかりのパン決めたらね今日食べるの病態覚えだけのニューウェイ誰にも止められない無邪気な笑顔に個性パカッと吠えまくる犬の名はさはいジャポン上手にポーズの絵を描いた。
積み重ねた色黒く黒く染まってく描けない塗り重ねたのは色とりどりに輝くのいけた？いけた？なんで？いけない？どう？いい感じに みんなでいけたってさなる予定じゃん私としてみればさいけた？でほらこうやって気持ちよくみんなで一つになれた極楽城こらポミちゃんエッチなこと考えちゃダメだし敵になっちゃうそうねそういったところでみんなで夏を感じていこうじゃないか今日ね再生回数が800回になってたのおお地道にさ1再生1再生を重ねてるスタンスなの今日あたり全員で1回再生したら10上がるんじゃない
面白い、あの人面白いね。はい、というわけでですね、今日はあの後ろにいる今詰め寄った人か CD を売ってくれるんですかね。はい、のでぜひたくさん CDR とレコードはレジなので、レコードはレジで買って、そう、特典会飽きちゃうかなと思って浴衣にしたからさ、ぜひ特典も楽しんでください。そう、それでね、今日ね、そのね、特典のね、あの CD をなんと今日の朝8時ぐらいに完成したCD を持ってきてて、で4曲入りで、一応君のためのリミックスとかも入ってるから、とあとステージも入ってるから、ね、昔の曲も分かる？言ってること、私分かんなくなってきちゃっただからで、その中から一曲すごい昔に作った曲をリメイクして持ってきたので、ねえっていう曲になるんですけど、それを今日のあ入ってて、なんかみんなの前で歌うの初めてになるので聴いてもらえたらなって思いまーす。なんかさ、みんなさ知ってると思うけどさ、私みんなのことがすごくさ、すごくすごく好きなのね。だからさ、本当はさ電話とかさしてくれたらさ、すぐにでも駆けつけてさ、どうしたのって慰めたいしさ、風でさ家から出れないってなったらさ、もう冷蔵庫の中開いてさ食べたいもの作ってあげたいしさ、がなんか会社に行きたくないって言ってたらさ、じゃあもう行くのやめようよって言って一緒に一日遊んでたいけどさ、でもさ私がそういう存在にはなれないからさ、だからせめてさ今日とか本当はなりたいんだけどさ、コンプライアンスが許してくれないじゃんそれにきっとさ、そういう人はさちゃんとさ自分の身近でさちゃんとさ見つけていくのがきっと一番の幸せだと思うから、だって私分身の術できないじゃん。だからさ、そうやってちゃんとみんなが幸せになれるのを助けてあげられるように歌っていきたいなと思うから、だから本当は寂しいけど、隣にいたいけど、でも入れなくても幸せになってもらえるようにっていう気持ちを込めて歌いたいと思います。わかる？おいねえ、お話の続きが聞きたいなら、ねえ、もっとそばにおいでよ。ねえ、うさぎと亀の追いかけっこ。ねえ、うさぎが勝ったの知ってた。ねえ、私の歌が聞こえるかしら。
がとうねでした。ねえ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 、次ドッペルゲンガーだよ。ドッペルゲンガーはレコードの B 面になってますので、それをお伝えしました。
好きなんだ。仕事帰りに駆けつけてくれた最後の曲を聴かせてあげたい。飾ることしかいないステージ、何かできると考える。そう、私はどうしようもない寂しさに寄り添ってあげたい。明日も一日生きてみよう、そんな風に歌ってたいから。諦めてなんていないから、いつかここを満員にしてやりたい、こんな一人の帰り道。ありがとう。今日はディスクユニオンさんでのビリーブありがとうございました。私がさ、まあ、さ、お客さんをさ一人呼ぶのが超辛かったのね。一人さえ呼べないんだよ、ゼロ。いや、なんか一人でも呼べたらさ、あ、一人呼べたっていう世界観にいて、でもみんなもそうだったの、そういうところだったから、なんかその1か2かがすごいさ、すごいさみたいな、1か2なのにさ。だからさ、こうやってねリリーベができて、こんなに 1のさ、1の凄さを知ってるから、こんだけの人が集まってくれることのねをね、ちゃんと感じられる心があってよかったなって思うし、そのなんかいつもなんかみんなもきっとここからだと思うから、何をするにも多分できることってまだいっぱいあって、きっとさここからなんだよ。私もまだここから、わかる？伝わってる？みんな棒になってるよ、大丈夫？感情持ってますか？そう、ここから、わかった？せーの、そう。だからさ、きっとさ寝たきりとかになって死ぬ時もさ、まあ、さなんかもう一文字書けるみたいな、これをかっあーって書いてこあってさ、なんか何かしらさやれることを、なんかね、もうね、なんか死ぬ話はまあいいかも。ちょっと先行きすぎ、先取りしちゃうの私、わかる？おいちーってなってんじゃねえよ。生春巻きが食べたい。最後の曲です、聞いてください。生春巻きが食べたい。生春巻きが食べたい。
信のメンタルだね。ありがとうございました。特典会になります。帰るの？